Hi, good to everyone. I'm good to tomorrow. いないし。また、もしきに来てます。今日坊主かなと思ったけど、今ちょっと寝落ちしようかなと思ったんで、防寒着込んでちょっと野宿して、8柄ですね。村添い。村添いって言ってるけど、なんかちょっと違うんだよな、ネットでは。では、とりあえず坊主は免れました。頑張ります。じゃあね。